長野県議会は8日の本会議で、森林づくり県民税、森林税を2018年度から22年度も続ける条例案を可決した。今年度で2期目、計10年間の課税期間が終わり、さらに5年間継続する。森林税をめぐっては税収の余剰や里山整備の目標未達成などが問題視されていた。県は景観整備などに使途を広げると活用策を打ち出したが、従来以上に説明責任を問われる5年間になりそうだ。安倍森和知事は本会議後の記者会見で、新しい形で森